足利ゲスト。Zoom にフォーカスモードという新機能が追加されました。もうすでに誰でも使えるようになっています。これはリモート授業の時に先生は生徒みんなの顔を見られるけど、映像を見られるけど、生徒は先生の映像しか見られない。他に参加している生徒の顔は見られないという機能です。生徒同士の映像を見られなくすることで、他の人がちょっと気になっちゃうとか、自分が他の人に見られてるということが気になることをなくして、授業に集中しやすくしようという狙いでできた機能です。授業中に先生が特定の生徒の映像をみんなに見られるようにすることはできるそうです。誰かが発表するときにその人の映像は全員に見られるようにするとかいうことでしょうね。また、フォーカスモードと通常のモードとはホストの人が、先生が簡単に切り替えることができます。なので、授業が終わったらみんなの顔を見ながらホームルームとかそういうこともできますね。フォーカスモードはそういう風にリモート授業向けに考えられた機能なんですが、オンラインセミナーをやるときにも便利じゃないかなと思ったんですね。Zoom ではオンラインセミナー用にウェビナーの機能というのがあるんですが、ウェビナー用のプランを契約しなければ使えなくて、それが月$79からなんですね。まあ、使う月だけ契約すれば$79、そんなに高くはないと思いますし、通常プランでは100人まででビデオ会議ができますが、ウェビナーだと500人まで参加できるんですね。Zoom のウェビナーの機能を使うと、一方的に講師の人の映像を見るだけで、参加者は別に自分でビデオをオフにしたり、マイクをオフにしたりする必要がなくて、他に誰が参加しているかもわからない状態でセミナーを行えます。チャット機能が使えますし、ウェビナー機能にはアンケート機能もあるんですね。そして、フォーカスモードがセミナーに使えるかということですが、フォーカスモードの時には、他の参加者の名前は表示されるんですね。要するに、みんながビデオをオフにしている状態と同じような見え方になります。じゃあ、ビデオオフで参加してもらっているのとどこが違うのかといえば、講師からは生徒全員の映像が見えてるということなんですが、ただ一方的に講師が喋るスタイルのセミナーの場合、その必要は全くないので、フォーカスモードを使うという意味がないと思いました。それだったら全員ビデオをオフにしてもらって参加してもらう方がいいですよね。何かしら双方向性があるセミナーだったら、フォーカスモードを使う意味はありそうです。例えば各人に作品を作ってもらうんだけど、それぞれの人が他の人に恥ずかしいから作品を見せたくないと。そういう時はフォーカスモードだと、先生は生徒みんなの作品を映像で見せてもらえるけど、参加者それぞれが他の人の作品は見られないと。そういう場合には良さそうですね。なので、やっぱりこのフォーカスモードというのは、オンライン授業の時に生徒同士の映像が見えないことで、授業に集中しやすくなると。それに尽きると思いました。このフォーカスモードの機能について知ったときに、最初に思ったのが、
オンライン授業の時に気になる異性の映像を見る楽しみを奪っちゃうのかなということです。以前、小学生の子がオンライン授業で好きな女の子の画面を最大化してるというツイートが話題になったことがありました。Zoom では参加している人の誰かの映像を画面固定とすれば、その人の映像が常に大きく映った状態になるんですね。この小学生の話には、青春だねとかいう意見もあれば、大学生でこれをやったらドン引きだとか、微笑ましいような、怖いような、という声がありました。まあ、怖いという声は、女の子の親だと特に共感できると思います。まあ、そういう気になる子を見ちゃうよねとか、スクショも撮っちゃうよねということにも共感はできますね。以前、Zoom の使い方を何かで説明したときに、この画面固定、特定の人の映像を大写しにしたときに、相手に通知が行ったりはしませんと説明をしたんですが、それに対して多分若い人から本当に通知は行かないですよねという念押しの質問が来たことがありました。やっぱりその人も Zoom で気になるこの映像を大きくしたいのかな、してるのかなとか思った記憶があります。オプションで通知が行く設定ができれば、オンライン授業で気になるこの画面大きくしちゃう問題の抑止力にはなるでしょうね。Zoom の画面固定の機能ですが、誰がどの画面を画面固定しているのかはオーナーにもわかりません。オーナーが画面固定をコントロールする機能はあって、その会議のオーナーだけが使えるスポットライトビデオという機能があって、それを使うとオーナーが画面固定した人の映像が大きく映されることになります。このスポットライトビデオは3人以上の会議で使えるんですが、オンラインセミナーの時や Zoom 経由で YouTube などに生配信するときに便利ですね。講師の人を常に大写しできますし、何人かの登壇者がいるときに、それぞれの人が話すときには、その人を大写しにできるということですね。オーナーがスポットライトビデオを使っているときには、参加者自身が誰かの映像を画面固定することはできなくなります。フォーカスモードは無料プランでも有料プランでも使うことができます。標準では機能がオンになってないようなので、まずブラウザで Zoom にログインして、設定というところからフォーカスモードを探してもらって、そこのトグルになっているスイッチがあるんですが、それをオンにする必要があります。そして Zoom の会議の画面で、点々点の詳細のメニューからフォーカスモードを開始とすればフォーカスモードになりますし、そこからフォーカスモードを終了させることもできます。ということで、Zoom の新機能のフォーカスモードについての説明と、オンラインセミナーに使えるかなと思ったけど、一方的に講師が喋って、参加者は聞くだけのセミナーの場合には、フォーカスモードを使う意味はなさそうだと分かりましたという話でした。